はポートディスカバリーからアメリカンウォーターフロントの活気あふれる街ニューヨークへの旅をお楽しみください。アメリカンウォーターフロントステーションです。安全のため列車がステーションに到着するまで座ったままでお待ちください。失礼いたしました。ただいま電車の通過待ちを行っております。もうしばらく座ったままでお楽しみください。お降りの際はお忘れ物のないようお確かめの上、先に開いたドアからお降りください。本日はディズニーシーエレクトリックエアウェイをご利用いただきありがとうございました。アメリカンウォーターフロントステーションに到着です。扉開きます。